U10TV が皆さんどうも、関西出身なのに見た目と関西弁がマッチしない U10T でございますっていうことでね、もともとね、まあ、関東と関西のハーフだよねっていう話だからね、U20 の時はね、もう常に標準語しかまあ喋んないよねっていう話なんだけどね。ただね、俺的に思うのが、この見た目でね、なんか関西弁が本当に合わないと思うんだよね。まあね、まあ機会があればね、ちょっと関西弁をね、披露する機会をね、作ってもいいのかなっていう話なんだけどね。まあ今回ね、この U20TV を通してね、まあてめえたちにね、伝えたいのが、前回のね、まあ U20TV でもね、世界がね、分断されてきてんじゃないかっていうのはね、ちょっと触れたんだけど、もうね、いい加減ね、つくづく最近思うのが、もうこの住んでるマレーシアがもう完全にクソすぎるよねっていうことだよね。もうね、いきなりこんなね、過激な批判からね、始まらざるを得ないよねっていう話なんだけど、最近っていうかもう、8月からね、今俺が住んでる、そのマレーシアっていうのは、例えば、マスクの着用がね、義務化されたりだったりとか、あとはね、例えばその店とかいろんなところに入るのにね、必ず QR コードを読み取って、全部のね、行動をね、もう監視されちゃってるよねっていう話だから、もうお上の中国様もびっくりのね、監視社会に、もう完全になっちゃってるよねっていう話だよね。で、まあ、あともう一つはね、まあその、未だにね、コロナにビビりすぎてね、完全に鎖国しちゃってるよねっていう話だからね。だから例えばね、日本人にとってはね、今そのマレーシアを出国することはできるんだけど、日本に帰ってからね、マレーシアに戻ってくるっていうことが、もうほぼほぼ不可能な状態になってんだよね。まあなんとかね、例えば政府からの承認とかがあれば、例えばあとはね、まあ働けるビザとかを持ってたら、会社が政府に申請を出して、それを政府が許可すれば、まあ戻ってくるっていうことはできるんだけど、ただその代わりに、10万円以上をね、もう自腹で払って、2週間ね、施設に隔離されなきゃいけないと。もうこういうね、実際もう帰ってくるなぐらいのね、わけのわかんない政策はね、されてるよねっていう話だからね。まあだから今はもう本当にね、マレーシアにいる外国人は、もう自分の国にね、帰りたくても帰れないような状況になっちゃってんだよね。なんでもうそういうところはね、もう本当にクソすぎるよねっていう話なんだけど、でね、さっきも言ったように、そういうね、まあ、QR コードで常にどこに行ったかとかっていうのをね、もう全部監視されてるよねっていう話だから、もうね、本当に俺は思うのが、コロナがね、流行ってるからとか、その感染をね、止めたいっていうのは、もう完全に口実の一つでしかなくて、もう実際はね、元からこういう監視社会にして、人々のね、動きだったりとか、その移動の自由っていうのを制限すること自体がね、もう本来の政府の目的だったんじゃないのかっていうのをね、もう勘ぐりざるを得ないよねっていう話だよね。で、まあね、ここからがすごい重要なことなんだけど、例えばね、今その監視社会をその構築するのをすごくマレーシアが急いでたりとか、例えばね、まあその中国の顔色を伺って、コロナのね、感染者をまあ極力ゼロに近づけようとしてる動きが、まああるわけじゃん。だからね、例えば今ね、そのコロナを利用して、まあその支配層はアメリカと中国のね、まあ戦争をね、起こそうとしてるわけじゃん。それでね、マレーシアはもう間違いなくもう中国側にね、ついちゃうよねっていう話だよね。だってね、その例えばやろうとしてる政策だったりとかが完全に中国の後追いでしかないじゃんっていう話だから、だからね、もうこうやって世界が二分されるとしたら、もうマレーシアは中国側につくんじゃないかっていうのがこの U20 的な予想だよね。でね、まあ、例えば、今までね、俺はもう自由主義陣営のね、もう自由主義の国でしか生まれ育ったことがないよねっていう話だからね。まあ、今まで住んでた、例えば日本もそうだし、オーストラリアとかカナダもね、自由主義陣営の国なわけじゃん。そういうところにいたから、そこからね、例えば、その自由のない中国とかを見てもね、テクノロジーが発展してるから、まあ、多少のね、そういう監視されるのは仕方ないんじゃねみたいな感じで、まあ、思ってたんだけど、ただね、いざ自分が今いるマレーシアみたいなね、そういう行動を制限されたりだったりとか、そういう監視社会にね、まあ身を置いてみてわかるのが、マジでね、今みたいな生活は、もうこれがずっと続くとか、もうマジで勘弁してくれと。
そういうね、誰かにそのずっと監視されっぱなしだったりとか、行動を制限されるっていうのは、やっぱりその自由主義の国で育ってきたこの U20 からしたら、もうマジでありえねえからっていう話だよね。だからね、この状況が一切ね、その改善されないだったりとか、今後もね、移動の自由がもう制限されるような感じなんだったら、このマレーシアを抜け出す選択肢しか完全にないよねっていう話だよね。あと今ね、その EU とかではもうすでにね、コロナでの入国規制とかをもう緩和する方向に動いてて、で、例えばね、アジアからなら、今はね、日本と韓国とタイからは、そのね、観光目的でも EU にね、もう入れるようになっちゃってるよねっていう話なんだけど、ただね、この3カ国だけが、なんでその入国をね、許可されてて、他の国がね、許可されてないのかっていうところは、これはね、もう完全に政治的な意図があるよねっていう話だよね。まあ、つまり何が言いたいかっていうと、このね、さっき言った3カ国、この日本と韓国とタイっていうのは、唯一アジア圏内では、まあ、その自由主義陣営ね、アメリカと中国にね、まあ、世界が二分されるとしたら、そのアメリカ側ね、欧米側につく国だよねっていう話だよね。だから逆に言うとね、他のアジアの国々は、もう全部中国側についちゃうよねっていう話だよね。だからね、まあ、他のね、マレーシアも含めて、アジアに住んでるこれを見てるてめえたちはね、例えば今後もね、自由を謳歌したいと思うんだったら、今すぐにね、その3カ国にね、もう移動するべきだよねっていう話だよね。じゃないとね、もうそういうね、中国式みたいな感じの自由のないね、監視社会がもうてめえたちを待ってるよねっていう話だから、そうなりたくなければ、今すぐね、そういうね、アジアだったら日本だったり、韓国だったり、タイとかね、あとはそのまあ、欧米の国々にね、もう移動しないとマジで取り返しのつかないことになりかねないよねっていう話だよね。そんな感じでね、もう本当に今まさにね、世界はもう分断されようとしていて、それでね、まあアメリカ側につくのか、それとも中国側につくのかっていう風にね、どんどんね、もう分断されていってるよねっていう話だし、まあ将来的にはね、もうマジでアメリカと中国の戦争がね、始まるんじゃないかっていう風にね、まあこの U20 はね、危惧してるよねっていう話だから、まあそういうのも含めてね、本当に今マレーシアにいることにね、ガチでね、もう日に日にちょっと危機感を感じちゃってるよねっていう話だよね。だし、まあ、これを見てね、そんなことありえねえだろみたいにね、朝笑うかのようにね、この U20 を見てるてめえたちもいるかもしんないんだけど、ただね、よくよく考えてみてほしいのが、ありえないことがね、起こるのがもう世の中の常だからっていう話だよね。例えばね、コロナで、その2020年ね、世界がこんな風になるって想像できたやつね、この中に一人でもいるのかっていう話だよね。もちろんね、この俺も当然ね、こういうことは一切想定できなかったよねっていう話だし、そういうね、もう常人じゃ考えられないような、もうありえないことが起こるのが世の中の常なんだよっていう話だからね。だからもう本当にね、想定外のことを想定して、これからの時代っていうのはもう生きていかなきゃいけないよねっていう話だから、だからね、そういうことが起こった時に、もしくは、その起こる前に事前に察知して、早々にね、行動しなきゃいけないよねっていうのが、やっぱりね、自分の身に降りかかるリスクをね、最小限に抑える手だよねっていう話だよね。まあ、こういう感じでね、たまにはね、ちょっと頭のいい U20 もね、まあ見せとかなきゃいけないよねっていう話だからね。まあこういうね、世界情勢的なネタに関してもね、またこの U20 を通してね、まあてめえたちにね、お届けできればと思いますんで、またぜひチェックしてもらえたらと思います。それではね、また NEXTU20TV でお会いしましょう。See you! 少しでも快適状況 on the my way